はい、ご覧いただきありがとうございます。ライカリペアサービス店長の松下です。では今回ご紹介するレンズは、ライツの 50cm 標準レンズズミタールになります。はい、でこちらには珍しい、ニューヨークライツの、フィルターがついております。ズミタールって中にこっち内側にねじ切りがありますので、こういった感じでちょっと中に入った特殊なものになっておりまして、こういうものこういう形じゃないと普通のフィルターがつけられないんですね。だからなかなか珍しいものになっております。だからフードをつけるとしたら、またこういうのにもう一個このフィルターにねじ切りがあるタイプを探してフードをつけないと、まあ、純正タイプもいいんですが、外付けつけるときはそういうものを探さないといけなくようになっております。はい、でこちらメタルの後ろのレンズキャップと、あとこちらのニューヨークライトのフィルターもついております。はい、でまずは外観から見ていきましょう。まあ綺麗ですね。若干ここにね、若干へこみな、ちょっとこれですね、へこみ、微妙にへこんでるのとこはありますが、そんなに目立つもんじゃないですね。言われないとわからないぐらいです。まあ、若干全体的にそれはありますが、特にこれといったメッキの剥がれもなく、まあまあ綺麗な状態ですね。はい、ではまずは外観を終わって、次は動作ですね。はい、まだ振動スムーズです。でこちらのね、ズミタール、こちらがこの溝の中にベアリングが入ってで振動したりしますが、こちらがずれてガチガチに傷が入っているものが多いんですが、そういう傷も見当たらなく非常にスムーズに振動します。はい、はい、あと絞りですね。はい、スイスイスイ。はい、こちらは当店で清掃してグリスを塗布してますので、非常にスムーズに動作します。はい、あと絞りバネの方も油浮きもなく綺麗な状態ですね。こちら丸絞りですね。前期の丸絞りタイプになっております。はい、あとヘリコイド、はい、スムーズですね。軽すぎず重すぎず適度のトルクを保っております。はい、じゃあ気になる光学系ですね。前玉の吹き傷もほとんどないような状態、若干まあこればっか、若干あるような感じ、あるでもほとんどないような近い状態で綺麗な状態です。こうやって光にかざしてみると分かりますが、コーティングのムラもなくコーティングもしっかり残ってます。はい、あと中玉も若干本当に薄いね、曇りがある程度で、ほとんどもう撮影に影響しない程度のレベルですので問題はないです。全体的に光学系は非常に綺麗でスカッとクリアな状態になってますので、すごい綺麗な状態です。はい、とても癖のない写しやすいレンズですので、それで F2 と明るく大きなものになっておりまして、しかもこういう風に振動もできますので、非常におすすめのものとなっております。はい、ではご覧いただきありがとうございました。よろしくお願いいたします。